ふむ、来たか。まずは汝らにわらわの集めた人員を紹介しよう。この二人は汝らも知っておるな。純吉と茂じゃ。茂は経験豊富な編集者じゃ。そしてそやつと組んでおるのが作家の純吉。ここ最近いい作品が書けずに悩んでおるようじゃが、過去には若者たちの間で人気もあった。まあ独特な作風が魅力じゃな。里見は八重堂の主力作家じゃ。複数の筆名を使い分け、さまざまな作風の物語を書いておる。もちろん筆名は企業秘密じゃ。我らで小説を書き上げ、新生探偵筆記を打倒する。どうじゃ、これで安心したか。なるほど、そういうことだったのか。なら次は何時らの集めてきた読者が求める作品について話してもらおうかの。ふむ、見たこともない設定、展開の早い物語、綺麗な挿絵に爽快感か。確かにそれら要素のある小説は売り上げが期待できるじゃろう。じゃがそれよりも重要なのが、作品に描かれる現実感を伝えられるかどうかじゃ。たとえ娯楽小説であってもな。だんだん分かってきたけど、結局どうやって書けばいいんだ。見たこともない設定って言われても、どんな設定にすればいいかわからないぞ。その言葉を理解する前に、まずは自分の読者層を把握する必要がある。例えば新生探偵筆記、わらわにとっては陽子など知り尽くしておるものじゃ。じゃが人々には目新しいものとして映る。これが作者と読者の間にある情報の差じゃ。わっぱよ、汝は旅人として稲妻の人々が知らぬことをあまたと知っておろう。汝にとって見慣れたものでも、人々にとっては全く知らない、見たこともない設定になるはずじゃ。そういうことか。じゃあモンドとリーユへのことで何か思いつかないか考えてみようぜ。でもそれだと新生探偵筆記と違う感じの小説になっちゃうけど、大丈夫か。問題ない。何も新生探偵筆記と争うことだけを考える必要はない。汝らはただ自らの経験や興味深い話を提供するだけで良いのじゃ。それが面白いものであれば、ここにいる専門家たちが自然とより良いものに仕上げてくれるじゃろう。よし、じゃあまず第一章の内容から考えようぜ。何かいいアイディアはあるか。何？モンド学院に入学した主人公、隣の席の子は授業をよくサボる少年だった。その少年は自称吟遊詩人、授業中にライアーを弾くのが大好きで、よく酒を持ち歩いている。しかしその正体は学院長であった。なんだよこの物語。ふむ、100点満点中わらわの評価は95点じゃ。一番後ろの窓際の席にはやはり面白い登場人物を用意しなくてはな。転校生である主人公が詩と酒を愛する学院長と出会い、平凡な日常が崩れ去っていく。うむ、あらすじを聞いただけでも面白そうじゃ。合格じゃろ。おいらには全然良さがわからない。悪くないな、わっぱよ。自らの経験のみだけでなく、どうやら何時も娯楽小説をよく読んでおるようじゃ。どれも要点を押さえておる。皆はどう思う？これらの考えから面白い物語は作れそうか？はい、大丈夫だと思います。
ついつい設定を複雑にしてしまうのが僕の癖ですが、この状況ならぴったりかと。ならよい。第一章はこれで進めるとしよう。次は第二章じゃ。まだ続けるのか。読者というのは読むのが早いんじゃ。苦労して人気を得ても続きが出なければすぐに離れてしまう。じゃからほれ、第二章を作るぞ。それに里見も待っておる。どうしたんだ。眉間にシワが寄ってるけど。はあ、初心者ならではの発想で良い案がまだまだ出てくるかと思ったが、まさかこんなにも早くそれが訪れるとは。どういうことだ。これはスランプという名の魔王じゃ。突如として現れる生涯の敵、作者に死と同等の苦しみを与え、魂を売ってしまいたくなるほどの絶望を与える。なんとなくわかるような。こういう時は美味しいものでも食べて心を落ち着かせるに限る。天使よ、油揚げを一つ、それとこやつらに串焼きを頼む。味付けは普通でよい。安心せ、わらわのおごりじゃ。おごり？そういえばオイラたちこんなに頑張って小説を作ってるんだし、もちろん原稿料はもらえるんだよな。当然じゃ。創作に参加した全員にあるぞ。やったー。よし、早くスランプを退治しろ。オイラたちの原稿料のためにも頭をフル回転させるんだ。お、何かひらめいたのか。部活動が盛んなリーユエ学院、新入生である主人公は数々の部活から勧誘を受けていた。料理部、建築部、工場部、ココナッツミルク研究部、数々の部活があったが、主人公はロック部に入ることを決意する。4人の新入生で結成されたロック部は熱き夢と共に未来へと羽ばたいていく。おお、これいいな。ふむ、わらわの評価は95点じゃ。王道である青春と友情の物語は何度見ても飽きぬ。特にこの部長の設定が良い。この型破りな性格、彼女からは燃えるような情熱を感じる。採用じゃ。やったー。よし、これで里見も物語が書けるじゃろう。お任せください、八重様。第三章は稲妻の物語を書くぞ。この章はわらわが手伝おう。メガリレーや抵抗軍を参考にしても良いじゃろうな。稲妻学院の厳格なるライデン学院長は全ての娯楽小説を没収しようとしていた。主人公は狐お姉さんの助けのもと、ライデン学院長に御前試験を申し込む。そしてライデン学院長を打ち破り、諸賀リレーは廃止されるのであった。これ本当に出版できるのか。何も問題はない、とても良いと思うぞ。じゃがわらわが何時にお守りを授けたところは少し改変する必要がある。不思議な狐お姉さんは主人公に願いを叶えるおまじないを教え、主人公はそれを頼りにライデン将軍を打ち倒した。これに変えるとしよう。え、それって神聖鍛錬筆記のおまじないと真っ向勝負するってことか。そうとも言える。主人公が呪文を唱えるところは
物語が出来上がった後、わらわが直々に書き加えよう。でも、これで大丈夫なのか？本当に神聖探偵筆記に勝てるのかな？内容はこれで問題ない。じゃが、宣伝がまだ足りぬ。絵師に連絡して挿絵を描いてもらおう。無論、神聖探偵筆記に負けぬものをじゃ。それから帯の推薦文は最近話題のひなさんに書いてもらうとしよう。彼女は月刊漢字に設けてある読者質問欄の専属作家じゃ。稲妻の人々にも人気がある。皆が創作しておる間、南寺はしばし休むとよい。それと八重堂でひなさんに推薦文を書いてもらうよう依頼を出しておいてくれぬか。原稿が完成したら小説を提出する場所で落ち合おう。行くぞ。